はい、スタート。帰れなくなっちゃうかもしれないから帰ってくる。でもさ、前さ、なんか来て。はい。
Hey!
な、遠くないかな、よく見てね。はい、止まったかな、止まったかな。はい、じゃあみんな、隣の友達の感覚よく見るよ。しっかりよく見てね。あと保護者の皆さん、なるべく綱ついてください。保護者の皆さん、なるべく綱ついてください。はい、少し戻ります。はい、オッケー。はい、オッケー。子供たちよく聞いて、子供たちこれが今日最後の一歩、遡る最後の一歩になります。みんな元気よくいくぞー。元気よくいくぞー。元気よくいくぞー。ありがとうございます。で、この先、坂登り切ったら、さっきと同じように右に曲がります。坂登ったらまた右に曲がるので、その時にまた案内しますが、気をつけてくださいね。転んでも綱を離さないようにお願いします。あと、なんか物を落としちゃっても拾わないように、後ろの友達。みんな道路目いっぱい広がります。